今回はトゥデイフルさんのプレスルームにお邪魔してます。早速行ってみましょう。こんにちは。こんにちは。ニューアルボ TV のみさとです。本日よろしくお願いします。お願いします。自己紹介早速お願いしていいですか。はい、トゥデイフルのデザイナーをしています森と申します。本日はお願いします。森さんよろしくお願いします。私個人的にもすごいトゥデイフルさんのお洋服着させていただいていて大好きなので本当今日楽しみにしてきました。ありがとうございます。今回は2023年の秋物をご紹介というところで、はい、早速おすすめアイテムの紹介をお願いします。はい、はい、じゃあまずはこの靴から、はい、紹介します。はい、こちらがレースアップのレザーシューズになります。で本革で一枚革なのですごい柔らかくて。履いていいですか。はい。本当だ柔らかい。踏んで履いたりしてもいいので、こうやって履いてもいいし折って履いてもいいという、はい、おすすめのシューズです。かわいいですね。どんなコーデに合わせるのおすすめですか。結構なんかシンプルなワンピースとかにこういうちょっとポイントになるシューズ合わせたりするとかわいいと思います。確かに。カラーはこの2色展開ですか。そうです、この2色でお作りしてます。迷うどっちもかわいいですね。そうですね、かわいいですね。どっちもでも迷いますねこれ。はい、ありがとうございます。次は、はい、ニットベスト。待って、大好き。もう大好きなんです。ベスト大好きで。そうね、これは、うん、結構ここのアームホールとかが広いので、レイヤードとかしやすくて、季節先取りでこれを1枚で着るのも可愛いので。なるほど。何も着ずにもタンクトップみたいな感じで着るってことですか。そうです、そうです。おしゃれ。このファスナー、うん、もう結構深くまであって。なので、なんかレイヤードした時に開けて着てもいいし、はいはいはい、閉めてもいけるような長さで作ってます。これ2色です。はい、2色です。はい、かわいいです。ありがとうございます。はい、続いては、はい、じゃあこのパンツを、はい、これがサスペンダーのパンツで、はい、そうなんです。この色とこの色の2色で作ってるんですけど、かわいい。シワになりにくい生地なので結構着やすいアイテムで、ウエストところがちょっと紐入ってるので締めてサスペンダーを下ろして着たりしても。なるほど、サスペンダーなくてもパンツとしても着ることができるってことですね。はい、こっちは細かいチェックになってます。シワにならないっていうのはとっても多分皆さんも嬉しいポイントかなと思うので、はい、うんうん、生地感もしっかりしてますね。そうなんですよ。肉感がしっかり、うん、肉厚です。で裾のこういう深めの折りの幅も可愛いです。可愛、はい、 このちょっとしたデザインが他と差がつくポイントですね。うん、で、うちのパンツって結構ワイドめなんですですよね。でこれも結構ワイドなので、うん、かっこよく履けると思います。なんかトゥデイフルさんのパンツ履いてるとなんか今日おしゃれじゃないって言われるんですか。嬉しい。サイズ感が多分すごいなんと他と違う、うんうんうん、ビッグなんだけどこうそこまで着膨れしない、綺麗に履けるっていうところで、うんうん、すごい褒められてもらえるので次着ちゃうんですよね。結構パンツはおすすめなのが多いですね。はい、おすすめです。ありがとうございます。はい、次は、はい、続いてこれですね。かわいい。ポイントがいっぱいありそうですねこれ。はいはい、これメッシュシャツで、はい、インドで生地を作りまして、でこういう刺繍も全部機械で一個一個細かい。この柄とかも一から作って刺繍してもらいました。思いの込められた一着ですね。すごい。こういうのもってことですねこれ。あ、そうです、そうです。すごい。でこれ糸からその生地作ってるので、うん、一番おすすめの。そうです。で結構サイズ感は丈短めなんですけど、うんうん、なので女性らしくも着れて羽織としても着れるのでおすすめです。中に着ても外に着てもなんか主役となってくれそうな一枚ですね。続いてのおすすめアイテムお願いします。次はこれを紹介いたします。今森さんってくださってるやつですね。はい、はい、こちらですね。はい、このウールのワンピースを紹介します。生地からこだわって作ってて、うんうん、生地2枚重ねでダブルフェイスの生地を使ってるんですけど、本当だ。こういうところをカットオフで作ってたりとか、うんうん、ここの肩のところに行き渡ってて肩パッドをあえてこうちょっと見えるように縫い込んでるところとかが結構ポイントで、はいはいはい、メンズっぽい生地なので、うん、かっちりしすぎないようにこういうカットオフとかで抜け感出して作ってます。
かったこの亀のスキッパーも、うん、結構うちのここはラインすっごいこだわって作ってるのであえて深めに作ってます。きちんとポケットもあるので本当だ1枚で見えないですねこうやってそれも嬉しいですね、はい、で少しこう裾をつぼまったシルエットなので後ろにスリットも入れてこういうブーツ合わせてとかかわいいおすすめですブーツ合わせいいですね確かにそうなんですこれもありがたい確かに中に今私はキャミソール着てるんですけど、うんうん、タートルとか着ても冬とか使いやすいのでうちは8月なのでまだ多分実際は暑いから、うんうん、こういうキャミソール合わせで着てゆくゆく9月10月はタートル合わせとかで着てもらうのがおすすめですなるほど、はい、じゃあ秋先取りできるこれアイテムですね、はい、とっても可愛いですちなみに今いろいろご紹介していただいたと思うんですけど、うんうんうん、秋のトレンドみたいなのって何が流行りですかね、はい、今回はそのウールの生地だったりとかこれもちょっとブラウンなんですけど、うんうんはい、色が木調で混ざってたりとか確かに一色ではないそうなんですちょっとこういう生地とかも色混ざってたりとか確かに、うん、糸からこだわってるものとかが結構多くて、うんうんうん、トレイフルの場合は、はいはいはい、あとはシーズンカラーで差し色でこういうグリーン系のお色とかをあえて寒い時に白とかと合わせて着るのがおすすめなんですなるほどこういうのもウールの素材なんですけどこういうちょっとナチュラルなニュアンスカラーで作ってますなるほど冬だけどあえてほっこりっていうよりは、うんちょっとクールめなニュアンスカラーを入れるのがトレンド、ねうんうん、結構黒いお色着ること多いと思うんですけどこういうの入れると新鮮で可愛いです確かに重くなる印象ちょっとパッと明るくさせてくれそうですね、はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございます今日はコーデを組んでいただけたということで、はい、とっても楽しみにしてました、はい、早速着替えに行ってもいいですかねはい、はい、着替えに行ってきますお願いしますお願いしますコーデ着替えてきました、はい、もうすっごい嬉しい、嬉しいもうめっちゃテンションめちゃめちゃ上がって落ち着こうって今思ってますコーデのポイントを教えてもらっていいですか、はい、さっき一応紹介したあのニットベストとサスペンダーパンツを使って実際にコーデを組んでみました、はい、でベストなので今回はファスナー開けてもらうために中に差し色でボルドーのタートル定番でいつもよく出てるんですけどソフトタートルを入れてなので髪をちょっと上げさせてもらったんですけどなるほどすっきり見せるため重たくならないように、はいはい、サスペンダーはあえてこう下げてパンツスタイルで履いてもらう方が可愛いかなと思って組みましたでアクセサリーとかもちょっとうちのつけてもらってます、すごい素敵ですこのゴールズを特にこの、うんうん耳もこの小ささをこう2つつけたりとか、うん、こっちにも1個ちょっと可愛いですすごいお気に入りですあ本当ですか、はい、なんかこういうスタイルなので、うんうん、タイトなソフトタートル女性らしい反面こういう足元はちょっと重ためのブーツを合わせてバランスをとってます結構ごつめだなって思ったんですけど、うん、確かに上が甘めなものだったり、はい、色が女性らしいってところがあるとバランスって感じですかねこのミックス感がこのスタイリングのおすすめです、うんうんうん、ちなみにこのコーデの今季らしさ、はい、トリフルさんの今季らしいポイントってありますか、うん、今季は濃淡がちょっとあるグレーのお色のものが結構あるんですけど、はい、なので今回このパンツを使ってて、はい、でサスペンダーパンツって結構カジュアルめだったりボーイッシュな感じ、うんがあると思うんですけど、はい、なんかそういうパンツにあえてこういうちょっとシワになりにくいきれいめの生地を使って作ってるパンツなのでそれに女性らしいタートルとかとこういうニットベストを合わせるのが結構今季のトゥデイフルのスタイリングにおすすめでそのなんかアンニュイのバランスが結構うちの感じなのでトゥデイフルさんらしさがすごいあるパンツですね、はい、確かに大好き今季そのグレーだったりとか差し色のミントとかの色とか、まあ、こういうボルドーと合わせるのが可愛いなと思ってます、はい、ぜひやらせていただきますありがとうございます、はい、ありがとうございますはい、なんともう1コーデ組んでいただいたということですありがとうございます、なんか似合いそうだなと思って
てほしくて、嬉しい、そんなお言葉をありがとうございます。このコーデあれですよね、さっきとパンツともシューズは同じ で、 なのでパンツの着回しコーデっていうのも兼ねてちょっと組んでみました。教えてください。サスペンダーパンツのサスペンダーを外してパンツだけのスタイリングに今使ってるんですけど、紹介したメッシュシャツ、かわいい、でインナーはちょっとあえて首詰まってるタンクトップ、うちで定番で出してるカップインのタンクトップを合わせてみました、はい、他は結構シンプルに、なのでこのシャツが目立つようなスタイリングになってます。主役ですね、やっぱりこの子が、はい、オーバーめなサイズ感なので、うん、ここにこうキュッとちっちゃタイトめなインナーをしたり、そうです ね、 ね、これがシャツも結構サイズ感ミニマルなので、うん、かわいいですね、すっごくおしゃれな一枚で、うん、着心地どうですか？着心地が軽い、印象的にちょっとガシガシしてるのかなって、うんうんうん、こう見た目で思うかなって思うんですけど、はい、着たらそんなことなくて馴染んでくれる感じと軽さと気持ちいいです。なんで夏の日よけ対策とかでこういうおしゃれなアイテム持っとくとおすすめです。確かに夏ってその、はい、持ちたいけどなんかシャツと か、 なんか定番なものになりがちですけど、確かにこれ持ってたら、はい、パッと来た時にもおしゃれになれて、うん、かわいいですね。確かに持つべきは、ね、やってます、ありがとうございますということで2コーデも組んでいただいてありがとうございました、はい、ありがとうございました。やっぱりズレフルさんのこと好きだなって、ね、改めていろいろ着せさせていただいて感じたので、はい、これからもお世話になります。よろしくお願いしますはい、ということでズレフルさんの秋物のご紹介でした。ありがとうございます。ありがとうございました。ニアウラボ TV をご覧の皆さん、ニアウラボで超パーソナルスタイリングサービスを体験してみませんか？ ZOZO タウンから厳選された700点以上のアイテムから、 ZOZO 独自の AI とプロのスタイリストがあなたの似合いを見つけます。詳細は概要欄をチェックしてください。